線持って上がりますよ、檜山の岩の上に。よいしょ。わあ、ついに来ましたよ。うわ、これ持つとこグラグラです。これ皆さん怖っ。ちょっとこれいつバキって折れるか分かりません。いや、こんなところへですね、三味線持って上がって弾く人あなかなかいないと思いますね。うわうわ、やばい、これ高っ。イエーイ、皆さん何これ見てくださいよ。もうちょっとで始まりますよ。まだね、日にちが決まってないんですけどはいはい、ちょっと待ってよ、リッツさん。よし、これで私がね、顔交代しましょう。はい、いやー、皆さん見てください、とうとうゆうさん408メートルのね、岩の頂き登っちゃいました。上空からね、こう見るとね、絶景がね、倉橋の絶景が、瀬戸内海のね、すごく美しいね、景色がね、見えますよ。あちらのね、今画面中央の向こう側に見えてるのがね、鹿島というね、広島県最南端のね、呉市のね、最南端の島になるんですね。その鹿島から橋がちょっと見えますが、あれ鹿島大橋です。はい、そしてね、この間も説明したんですけど、倉橋のね、石切り場が見えます。これがね、城をね、作ったりする石を取って運んだりね、したような昔の石切り場ですよ。いや、もしね、私がこれ撮影中にね、今意識を失って倒れて下へ落ちたらもう死にますね。怖い。怖いです。はい、こんな感じで絶景です。はい、リツさん落ちないでよ。うわ、怖っ。はい、ありがとうございました。またねー。またねー。